はい、どうもアトリエです。本日もよろしくお願いします。ということでね、今日は2月9日第2クール3日目ということで、今日もシート打撃を中心にね話していこうと思うんですけど、今日は一番最初に伝えたいことは何と言ってもドラゴンズ第2捕手いました。いやもう本当にね、オフシーズンドラゴンズキャッチャーねトレードとか噂出てましたけど、結局ね加藤選手をねロッテから無償トレードで取りましたけど、それ以降キャッチャーね取れなかったっていうところで、まあドラゴンズもねこれ以上選手を出して放出することもねできる余裕もないというところで、ドラフトの新戦力で取ったね山浅選手、今日ね猛アピールできてたんじゃないかなと。まあ正直ね、アウトローインハイも甲子園というか高校野球そんなにねガチで見ていないので、山浅選手のこともねそんなにめちゃくちゃ詳しかったわけじゃないんですけど、今日のキャンプの攻守のプレー見てね、いやーこれ本当に高卒キャッチャーかと、いや高卒キャッチャーじゃないだろうっていうぐらいね、なんかもう本当に素晴らしいところをね見せてくれたっていうことで、まずは守備の方から行くんですけど、ピッチャー松葉でね、一塁ランナーが土田選手だったんですけど、まあ、土田選手のスタートもね結構良かったんですけど、山浅選手ね取ってから速い、肩もよし、コントロールも一番よしということで、二塁を悠々ねアウトにしたっていうことで、もう素晴らしかった。もうなんか肩がいいとかね言われてたかもしんないですけど、きちんとね、あの二塁ベースの逸れることなくコントロールよく投げてね、しっかりアウトに取ってたっていうところで、いやこれ盗塁もさせちゃうぞっていうところを今日見せてくれたんでね、まあ、とってもねいいアピールだったんじゃないかなと。まあそしてね、リードの場面でね、数日前のシート打撃でピッチャーが橋本投手で、あの最初バッターにねスライダーを打たれて、次のね、まあ、あのバッター勝負するときに同じスライダーをね打たれてるから投げたくないと橋本投手は当然思うわけですよ。でキャッチャー山浅選手がねリードした球がまたスライダーっていうところで、まあ、ピッチャー先輩の橋本投手がね首を何回も横に振ってもスライダーを要求し続けると、それぐらいの度胸があると。それでねやっぱ他のピッチャー陣も山浅すごいなと言われてたみたいですけど、やっぱね高卒でねなかなかこうドラゴンズのピッチャーいいピッチャーが多い中でね、先輩に向かってリードをね首を横にずっと振ってるのにそれでも要求し続けるっていうね、まあ度胸の強さもねなんか噂されてますし、まあ今日の守備も良かった。そしてね打撃の方でもね、まあ前からそうなんですけど、今日も特にねあの森投手の外のね緩い変化球を体を溜めてゆっくり逆方向に強い打球を弾き返すと、しっかりスイングしてヒットを打つ。そして引っ張った打球もね、あのファースト強襲で、まあ、ヒットこそならなかったですけど、引っ張った打球も強い打球を飛ばしてると、引っ張っても流しても強い打球を飛ばせるっていうね、高卒でね、まあ、体もそれほどでかくはないんですけど、まあ、バッティングにおいてもパンチ力というか鋭い打撃もしていたっていうところでね、まあ、ドラゴンズ本当に1番手木野拓っていう正捕手はいるんですけど、2番手のキャッチャーがいないっていうところでね、もう本当にキャッチャーの頭数が足りないって言われてましたけど、まあ、当初はねやっぱ山内選手も高卒の選手っていうことで計算するのはちょっとここだろうって言われてましたけど、今日の感じを見るとね、まあ、まだ始まったばっかですけど、体力面もねまだ1年やってないので何とも言えないですけど、でもね高卒のキャッチャーと思えないね、間違いなく今年ね活躍してくれるんじゃないかなと、すごくね期待感を持てるねキャッチャーが誕生したんじゃないかなと思います。そして打つ方でね、今日田中選手が昨日に続いて連日猛アピールということで2安打打ったんですけど、まずね1本目はね新戦力の砂田投手のね追い込まれてから体がね崩されたんですけど、崩されながらもね適応してセンターにヒット、対応力の高さっていうのがピカイチでしたね。まあ大体追い込まれたらね、しかも砂田投手クラスのね、この変化球とかスライダーっていうのはね、なかなかあの、プロのピッチャーいきなり対戦してね、最初で対応して打っていくっていうのは難しいことだと思うんですけど、いや、よくあの小柄な感じでバットをしっかりね、追い込まれてからも少し短く持ってセンターへ対応していくと。そして2本目のヒットもね、甘い球をすかさず初球からしっかり狙ってセンターにヒット。甘い球は逃さないぞと。もうなんかキャンプでね、まあ今やっぱ投手の方がね、強くてバッターの方が弱いっていうのはあの、キャンプの最初の時期っていうのはよくあるかもしれないんですけど、いや田中幹也選手バッターの中ではね一番目立ってるんじゃないかなと。まあ本来アキーナとかアルモンテがね目立たなきゃいけないんですけど、ちょっと今はセカンドね村松選手ちょっと今日守備の方でも弾いたりとかちょっとエラーしてたりとか、バッティングの方でもねまだ始まったばっかなんですけど、まあ、結果が出てないっていうところで今はちょっとね田中幹也選手が噛んだな、大事なところでだいぶリードしてるんじゃないかなと思います。はい、ということでここからねピッチャーに焦点当てていくんですけど、まず松葉投手ということで、今日は打者11人に対してね4安打打たれたんですけど、全体の内容としてはね
バッチグーだったんじゃないかなと思います。まあ、変化球もしっかりね、もう、大体松葉投手っていうのは変化球したいっていう、打たせて取るっていうね、ピッチングっていうところで、まあ、いろんなランナーを置いたりしたね、状況もあったと思うんですけど、変化球でしっかり打ち取ってね、ポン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 、とにかくテンポがいいと、相手打たせて取るっていうところではね、テンポの良さっていうのもね、しっかり出てたんじゃないかなと。そしてね、まあ、本人はインタビューのテーマでね、今年はより一層ね、ストレートを意識していって、したいっていうところではね、まあストレートちょっと甘いところは打たれたりとかしてたんで、まあただ今この時期に関してはしっかり変化球をね、今年も投げれるよっていうところは見せてくれたと思うので、あとはね、本人がかなりストレートにこだわってるみたいだったんでね、これからどれだけね、ストレートで勝負できるぐらいのストレートを磨いていけるかっていうところがね、大事になってくるんじゃないかなと思います。そして二人目、橋本投手ということで、結果からいくとね、打者4人に対して無安打に抑えたっていうことで、まあ結果も良かったんですけど、内容もね、ストレートはかなりね、力があって、相手のバッターでファールを取ることができたりとかね、三振、結構甘い球でもストレートで三振取れたっていうところでは、やっぱりストレートにキレがあるというか力があるというかね、まあ、橋本投手、あとスライダーもね、もう死の構って言われるぐらいいいボールあるんですけど、まあ、今年はね、彼の口からも先発でやるって言ってたんで、ある程度長いイニング投げなきゃいけないっていうところではね、まあ、ストレート、スライダーにもう少し変化球はいるのかなとは思うんですけど、まあ、ただね、ストレートの強さがあるっていうところではね、やっぱストライクゾーンにどれだけ投げ込めるかっていうところがね、本当に大事になってくると思うので、まあ、やっぱ橋本投手の良くないっていう気っていうのはね、今日も少し見受けられたんですけど、ボールが明らかに抜けてね、明らかなボールになってしまうと、やっぱ相手バッターもね、振る要素もなくなってくるんで、ただのボール球になってね、カウントも不利になって自分を追い込んでしまうっていうところでは、同じボールになるにしてもね、相手バッターのこう打ち気を誘うようなボールを投げれるようになったらね、まあ、より生きてくるかなと思うんですけど、まあ、やっぱりある程度球が強いんでね、ストライク先行でどんどん攻めていくっていうね、それだけのできる球を今日投げれるよってことは出してくれたんで、あとはしっかり度胸を持ってね、ストライク先行でね、挑んでいってほしいなと、抜け球をね、減らしていってほしいなと思いました。そして3人目、新戦力の真田投手ということでね、すごく注目して見てたんですけど、結果からいくとね、打者5人に対してヒット1本ということで、初めてね、真田投手をドラゴンズに来て見たんですけど、どちらかっていうとね、打たせて取るタイプなのかなっていう、まあ、真田投手ね、DeNA 時代に詳しい方がいたらね、どういうタイプだったのかコメント欄にね、欲しいんですけど、まあ、今日見る感じだとね、まあ、やっぱり福留さんもね、解説で前言ってたんですけど、ストレートはやっぱり若干スライダー回転というか、ちょっとカット気味にね、動くというところでは、やっぱ、右バッターからしたら自分に食い込んでくると、左バッターからしたら自分から逃げていくっていうことで、ストレートでもね、やっぱり少し変化があるっていうところでね、打たせて取るピッチングができていたのかなと。まあ、あとしっかりスライダーもね、大きな変化があったりとか、外から曲げて入ってくるスライダーとかね、フォアボールを出すような感じはなかったので、ストライクはしっかり取れてたんでね、そこら辺はね、安心できる投球だったんじゃないかなと。本人もね、今日は上々の出来だったと言っていたので、まあ、本当にドラゴンズ今ね、貴重な中継ぎの左ピッチャーにね、慣れる投手だと思うのでね、まあ、新戦力としてね、頑張ってほしいと思います。そして4人目、石川翔投手。もう個人的にね、キャンプ直前の動画でも注目投手って言ってたんですけど、まあ、結果からいくとね、8打数1安打1フォアボールっていうね、そんなに悪くないかなっていう風に見えるんですけど、ちょっと今日の投球内容ね、正直アウトローに入り期待してただけに、まだまだかなと、もっとやってほしいなと思ったんですけど、まあ、やっぱり投球フォームをね、ちょっと祖父江さんに似てるような投球フォームで、少しね、ちょっとおとなしめの投球フォームにして、コントロールを良くするっていうね、彼はそういう目的意識を持ってね、フォームを変えたみたいなんですけど、ちょっと今日はね、特にストレートが抜けて、高めに低めに抜けてね、なかなかストライクが決まらないっていうところで、まあ、変化球がね、かなりキレがあって、落ちる球とかね、相手バッターが引っ掛けて助けてくれたっていうところはあったんですけど、フォームを変えたことによってね、まあ、やっぱ肘への負担とか怪我もあるんでね、怪我もあったんで、そういう意味でもフォーム変えたのかわからないですけど、やっぱ当初の名古屋ドームでね、1回だけ投げた時の、上から投げ下ろすフォームの時のストレートっていうのがね、アウトローインハイを忘れられないんですけど、まあ今やっぱ投球フォームを変えてね、本人も挑もうとしてるみたいなので、やっぱコントロール良くするっていう目的を持ったんだったらね、しっかりストレートでね、コントロール良く、ストライクカウント取っていかないと、まあある程度球威はあるとは思うんですけど、せっかくね、空振り取れるような、打ち取れるようないい変化球があるのにね、やっぱストレートが良くないとね、ストライク先行にならないと変化球がね、生きてこないと思うので、まあ、まだまだこれからかなと思うんですけど、まあ、立場的にもね、育成っていうことでね、まあ、早く結果もそろそろ出さないといけないっていうところではね、せっかくチャタンでね、唯一の育成でピッチャーで呼ばれてるんでね、なんとかストレート磨き直してね、しっかりまあ、せめてゾーンのね、にはストライクが取れるようなストレートをね、次回はもう多分実戦に入ってくると思うので、期待してるだけにね、投げてほしいなと思いました。そして5人目、森投手ということで、こちらね、結果からいくと5打数2安打だったんですけど、
ど、まあ、こちらもね、課題が橋本投手と似てると思うんですけど、いかにストライク先行で投げれるかっていうね、球に球威があってね、ストレートも若干カットというか、こっちに回転するようなね、感じも見受けられるんで、まあ、相手バッターが非常に打ちづらいと、少しスリークォーター気味から腕も出てくるっていうところでね、今日はまあ、割かしストライク先行で投げれてたんで、まあ、やっぱり自分の球の強さを信じてね、どんどんストライク先行で投げていくっていうことがね、今後も大事になってくるんじゃないかなと、まあ、せっかく去年ね、少し一軍で中継ぎのね、機会が増えてきたっていうところで、今年ものにできるかっていうね、まあ、ドラゴンズ中継ぎピッチャー層が厚いですけど、まあ、今年何回も言ってますけどね、WBC でジャリエルとライデルが遅れるかもしれないんで、このチャンスをね、しっかりものにしてほしいなと思いました。そしてラスト、読谷の方ではね、中地投手、ドラフト1位の注目のね、中地投手がシート初登板したんですけど、結果からいくとね、打者7人に対してヒット4本、三振1つということで、まあ、プロの洗礼を浴びたかなっていう感じなんですけど、まあ、しっかりね、ちょっと映像がね、一塁側からピッチャーに向かって見てる映像だったんで、まあ、ピッチャーの後ろ側じゃないんでね、なんとも言えないんですけど、まあ、ストライクしっかり投げ込むことはできてね、しっかり腕も振ってたと。でもやっぱりね、相手バッター大島選手、特にね、ストライク追い込ん、ストレートファールで取って追い込んだはいいもののね、そっから粘られて落ちる球をレフト前かセンター前にヒット打たれるっていうのはね、本人もコメント残してましたけども、さすがやっぱ大島プロだなと。大島プロがね、先輩の意地をね、ドラフト1位中地に見せつけた感じになりましたけど、まあでもね、怪我することなくね、しっかり読谷の地でね、地元の地で腕を振って、まずは投げ切れたっていうところがね、収穫だったんじゃないかなと。立浪監督もね、この間、読谷に来て実際に見てね、綺麗なフォームって言ってましたし、まあこれからね、まあやっぱり大卒なんでね、しっかり即戦力として結果を出したいとは思ってると思うんですけど、まあドラゴンズね、何せピッチャーがいいんでね、そう簡単にはね、一軍の先発ピッチャーに食い込むにはね、まあ嬉しい悩みというか、本人からしたら大変だとは思うんですけど、まあこれからしっかり時間をかけて、まあ今年1年ね、中盤から夏あたりにかけてしっかりね、出てきた時にビシッと投げれるようなね、体制を作ってほしいなと個人的にはね、思います。はい、ということで今日もね、しっかりシート振り返ってきたんですけど、やっぱり新戦力のね、まあ、昨日は田中選手、今日も引き続きですけど、あと山浅選手とかこういう選手がね、活躍してくれるとやっぱキャンプの競争も盛り上がるというかね、激しくなってくると思うんで、あとはやっぱりね、アルモンテ、アキーノ、カリステ、ビシエドとかね、ちょっとビシエドもね、シート打撃というかフリーバッティングの後にちょっとね、まあビシエドスマイルとは程遠いちょっと暗い顔もしてたんでね、ちょっと心配ですけど、メンタルの面が早く状態上げてね、まあ、早くこう一発というかいい当たり打ってね、ドラゴンズファンにね、まあちょっと希望というかね、大きな長打をね、見せてほしいなとね、思います。本日もね、最後までご視聴いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またね。いや、山浅選手思ってるよりこれ、早く一軍で見れるかもしれない。